新しい減税が始まるの？でも、どうせお金持ちばかり優遇されるんでしょ？それは勘違いだ。え？今回の減税システムは一味違う。解説するぞ。お願い。新しい減税ってどんなの？今、国が本腰を入れて準備している給付型控除だ。給付型？なんか難しそう。例えば、1人4万円の支援が行われるとする。所得税を10万円払う予定の人は、そこから4万円が減税される。支払う税金が6万円になるんだね。では、所得税が1万円しかかからない人はどうなる？1万円の税金がゼロになって3万円余っちゃう。その引ききれなかった残り3万円が現金として振り込まれる。そして税金を払っていない非課税の人は引く税金がないため4万円全額が現金で振り込まれる。収入に関係なく全員平等に4万円得するんだ。でも、今までの減税や給付金とは何が違うの？